はい、11月に入り気温がだいぶ下がってきました。で、朝晩、気温がだいぶ低いので、暖房器具を出しました。はい、こたつですね。うちはですね、こたつといってもホットカーペットを下に敷いて、上からこういうふうにテーブルを置いてこたつ代わりにしているという形をとってます。入ってた。開けると入っていくね。いいと。入る。これこれこれ。出てきた。あったかいもんね。ふかふかしとって。それとはい、ファンヒーターですね。今お昼間なんでちょっとつけてないんですけれども、つけてみる？これほらほら、ピーしたよピー。おおって言った。高い風が来るよ。はい、ファンヒーターの風の当たるこたつ布団上。
はい、ファンヒーターで部屋が温められて天井の方が暖かくなります。